いただきます。
師匠と呼ばれる5人が揃ってからはだいぶ安定感が増したかな。シート代だけでも変わりますね。変わりますね。ちょっとこうなんだろうね、頬にこう朱色というかね、そういうのが入るだけでちょっとおってなりますけれども。そういえば俺たちのキャラクターも一瞬メイクをさせられて、はいはいはい。そっかそっか、あれか、アドレナリンが出て、そうすごいアドレナリンを使いこなす男千空、もう科学使いもそこまでいくともはや生死。そしていろんな科学アイテムを手に入れることができたわけですから。うん。